ちょっとグダグダだったんで撮り直しております。こちらがですね、中央道路、改作犠牲者慰霊の日ありました。ルベシベに向かう、サロマからかな、サロマだったかな、ルベシベに向かう道路に途中ありましたね。ルベシベ町で作ったんだこの慰霊碑。裏にね、碑文が、あ、これ碑文じゃなくて碑文っていうのか、書いてるんで少し読んでみましょう。明治24年に旭川網走間に網走監獄の受刑者を使役して、粗食と過酷な労働によって約1000名の従事者がいました。で、そのうち200名以上は亡くなってるんです。で、道路の脇とかにね、埋められちゃうんです、そのまま。で、この中央道路が開削された昭和59年ですね。東町だからルベシベ町だよね。花園で、遺骨2体を発掘したんだって。だから、要は明治時代の、囚人労働で亡くなった方の遺骨がね、昭和の時代になって発掘されたんだよね。なのでこういう慰霊碑建てられたんです。で、先ほど私ダクソンはですね、サロマ駅停所跡見てきました。で、跡といってもですね、今現在でも使われている住宅なんで人が住んでるんです。で、あんまり撮影とかしちゃいけないのかなと思うんですが、無許可で撮影してしまいました。で、それとね、一緒の動画にしたいかなと思っております。なぜ私ダクソンが5号駅停所の駅停跡を撮影したかと言いますと、まあ駅停自体も好きなんですが、そのね、駅停の取扱人の遠藤さんだったかな、が昔その囚人のお墓なんかをね、まあ慰霊してたっていうか、あの手厚く葬った方なので、非常に駅停の取扱人と囚人との関係っていうのはね、まあつながりあるんですね。それで関連付けて伺ってみました。まあ、相変わらずのね、グダグダな内容ですがね、こんなね、山奥に慰霊碑があるんですね。本当ね、目立たないですよ、あの気をつけて見てないとね。ああ、そっか。いや、じゃあね、ルベシベに行かないで、もう一回、今度どこだったっけな、生田原の朝日野に戻ろうかな。はい、以上です。こんにちは、ダクソンです。ここね、なんだろう、北見市なのかな。サロマとね、北見市の間にあるんだけど、多分北見だと思う。この遠藤さんって方のお家なんですが、実はここですね、サロマ駅停所跡らしいんですよ。で、個人宅なんですが、そのね、壁になんか説明看板ついてるんです。写してみようかな、いいのかな、写して、勝手に写しちゃって。ここね、駅停の跡だわ。おっと、びっくり。あ、ほらほらほら、あった。ここにあるでしょ。サロマ5号駅停跡って書いてる。残ってんだ。すげえなー。こんな感じで。あ、やっぱり間接駅停みたいな感じだよね。あ、アルミサッシ入ってる。遠藤さんだ。遠藤清さんか。取扱人がね、確かね、2代目が遠藤藤次郎さんなんですよ。あ、書いてる。5号駅停跡。そしたら遠藤藤次郎さんのお孫さんとかなのかな。未だに続いてるんだ。ちょっとあんまり見えないんですけど。